ヒマイラとオルトロスなんてここで見たことは他言かなと思って今まで出さなかったんだ。さすがにそれだけの資金がこのそも値がつくかどうか。ダメか。まさかブルーオーガ。やっぱりそれ当然だ。ブルーオーガってのは苦の魔物だ。この S に近い。 S こんなのをしれっと買ってくるなんて。スイもフェルージちゃんみたいでいいよ。意がつきますよ。 C ランクのギルドカードもよよろしくお願いします。